この番組は大阪芸術大学グループがお送りします。大阪芸術大学放送学科4年生の森慎之介です。大阪芸術大学グループのさまざまなイベント情報、学生や卒業生の活躍の様子をお届けする大阪芸大テレビ、今回もアート情報満載でお届けします。まずは大阪芸大ならではの授業の話題から。毎年映像学科の学生たちが授業の一環で数々の日本映画を作り出してきた東映の撮影スタッフと一緒にショートフィルムを制作しています。撮影に取り組む学生たちの姿をご覧ください。ナンバー送ります。テイク2よーい、はい。9月1日から4日まで映像学科の2年生による撮影実習が東映京都撮影所で行われました。この実習は制作研修1という授業で、脚本作りから演出、撮影までを学生たちが実践的に行うもの。撮影ではプロの役者を使い、また現役の映画スタッフから演出や技術的な指導を直接受けることができます。今年は撮影所のスタジオと渦政映画村のオープンセットを利用して時代劇を撮影。2つの班に分かれ、それぞれのチームでおよそ5分の映画を制作します。授業は本学映像学科教授で映画監督の田中光俊先生による陣頭指揮のもと撮影を進行。現場では放水ホースを使って雨の様子を再現したり、照明を巧みに操って影を演出したりと、経験豊富なプロの手を借りながら学生のアイデアが形になっていきました。もう70年続いたあの東映で、僕も映画を撮らせてもらっている、映画のスタッフ、技師さん、そういう撮影監督、カメラマンですね、そういう、こうプロで現役でバリバリやっている人たちと一緒に、学生たちがこの江戸時代のこのオープンセットを使って、それから今回は特別なんですけれどもスタジオも使ってですね、ショートムービーを撮る、そういうことをやってます。本当に今回も参加してくれた学生たち多くて、やりたいことを、まあ、精一杯現場のプロの人たちと一緒にものづくりをしているっていうのが今の現場ですね。まさしく、やっぱりね、生き生きしてる。今は本当にそういう意味ではこう自分たちの思いとか、そういうことをちゃんと伝えながらやってる。この実習が一つ終わった後、いつもそうなんだけど、一回りも二回りもなんか大きくなって、彼らが現場でこう撮影を楽しんでくれているっていう姿がすごく嬉しいなと思っているし、なんかやっぱりこういうところでプロの人とやることがすごく自信につながっているんだなっていう感じはやっぱありますね。多分この4年間の中でこの時間は結構刺激的な時間になっていると思うし、こんな経験、大阪芸術大学のこの映像学科のこのあれじゃないと経験できないと思う。やっぱりすごい力になってると思います。楽しみです、はい。実践で多くのことを学べる撮影所での実習、映画作りの魅力を存分に経験する授業になりました。続いては特集です。大阪芸術大学で定期的に開催している体験入学、オープンキャンパスで行われているワークショップや施設見学などから一歩踏み込んで、実際に大学で行われているのと同じ90分の授業を体験できるこの企画は、受験生が知りたい大学の授業の雰囲気をつかめる人気イベントです。どんな授業に参加できるのか、体験入学の様子を覗いてみましょう。大阪芸術大学は多彩なアートを学ぶ関西最大級の総合芸術大学。美術や音楽、映像など15の学科が設けられているキャンパスは、個性とひらめきが交差するクリエイティブの場です。そんなキャンパスを舞台に行われるのが高校生限定の体験入学。大阪芸大ならではの学びを実際に体験していただけるこのイベントでは、様々な授業が開講され、
大学の雰囲気をたっぷり感じていただけるんです。一日芸大生になれる体験入学、今回は気になる授業の様子をご紹介します。体験入学では1限から3限の授業を解説し、1コマ90分の講義や実習、レッスンなどを行っています。各学科の名物授業がたくさん用意されているので、興味のあるものを自由に組み合わせることができるのも人気のポイント。目標にしている学科の授業に1日参加するのも、いろいろなジャンルの授業を比較して夢中になれる分野を探すのも OK。自分だけの芸大生体験が可能です。まずチェックするのはデザイン学科のプロダクトデザイン演習。プロダクトデザインというと家具や車など立体物のデザインの印象が強いですが、今回取り組むのは、今日イラストレーターというソフトを皆さんに体験してもらおうと思ってるんですね。このイラストレーターっていうソフトはプロダクト専門のものじゃなくって、どのデザインでも共通して使うパソコンのソフトになります。授業ではデザインの現場でおなじみのイラストレーターというソフトを学んでいきます。イラストレーターはグラフィックのデザイン制作が得意なソフト。まずは基本的な動作の確認からスタートです。マウス持ってもらって、左側の長方形ツールっていうやつ探してください。キーボードのシフトキー、これを押しながらやるとね、正方形ができます。じっくりソフトの勉強と思いきや、ここでプロダクトデザイン演習ならではの要素が。今日の面白いところっていうのは、そのイラストレーターの二次元データを使って、実は手に持てるこういう実体が作れるんですね。移動した教室に設置されていたのはレーザーカッター。そう、この授業ではイラストレーターで制作したデータをレーザーカッターで出力することで立体物として仕上げることができるんです。こういったものをうまく活用して自分が作りたい立体物の作品を作るということを、デザイン学科プロダクトコースの学生たちは進めております。心地よい暮らしや社会を育むデザインを目指し学習を行うプロダクトデザインコース。コースのカラーを感じることはもちろん、定番のソフトに触れることもできるので、デザインの分野に興味がある方は見逃せない授業ですよ。大阪芸大の体験入学では、各学科の人気授業はもちろん、新たにスタートするカリキュラムなど注目の授業も開講しています。放送学科で行われたのは、2022年度にスタートする先端メディアコミュニケーションコースの授業。広告コースがリニューアルして誕生する先端メディアコミュニケーションコース。 SNS をはじめ多様化するメディア媒体に応じた企画や表現を学んでいきます。で、今日の課題はテレビとツイッターの連携プレーで大阪芸大が高校生、皆さんですね、に親近感を持ってもらうための作戦考えようかと。授業中は結構まあ文化祭みたいなもんですよね。こうみんなで助け合って、おもろいな、おもんないなとか言いながら、こう決めていってドタバタしてやるっていうことなんで、それも芸大ならではってことでご容赦ください。今回授業で使われるのは、実際にテレビで放送されている大阪芸大の CM。 就職にも強いぞ。CM の決め台詞をアレンジし、SNS に投稿してもらうという架空の企画をもとに、投稿者や CM クリエイターの視点を学んでいきます。まずはアイデア出し。企画に参加する投稿者目線でユニークな台詞を考えます。まず自分がこれがいいんちゃうかっていうことを紙に書くっていうところが大事ですね。まあ、いいねをたくさんできる台詞っていうのが、まあ、理想ってある理想。全員の案が揃ったらすぐ撮影。今度は企画を仕掛けるクリエイターの視点にチェンジ。私たちってかわいい。氷河期だって怖くない。スタート。企
画を立てるだけでなく、撮影編集など実技面をしっかり学べるのも先端メディアコミュニケーションコースの特徴なんですよ。こうして完成した作品は実際に SNS に投稿。テレビ CM と連動したウェブならではの企画作りを体験しました。いろんなメディアを使って勉強するっていうのが、あの先端メディアコミュニケーションコースの最大の特徴ですね。広告を作ったりする人にとっては、その世の中を動かすための必要な武器っていうのがですね、どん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 増えてきてるっていうふうになってます。ヒットをさせるっていう技術ってやっぱあるんですよね。そういうことを学んで世の中で活躍するっていうのが、先端メディアコミュニケーションコースの出口ですね。出口はそういうふうになっていくというふうに覚えておいてください。こうした最新のカリキュラムを一足先にチェックできるのも体験入学ならでは。授業を通してその魅力を体感してみましょう。一日芸大生になれる大阪芸大の体験入学、次回の開催は10月24日日曜日。参加にはウェブサイトより事前の申し込みが必要です。一つの場所に15学科のすべてが詰まった大阪芸大のキャンパスは、あらゆる芸術活動に取り組める挑戦の場。アートの道を志す仲間たちと特別な一日を過ごしてみませんか。皆さんのご参加をお待ちしております。大人気大阪芸術大学の体験入学がご覧の日程で開催されます。高校生限定のこのイベントでは、専門的な講義をはじめ、学科の特色を感じる実習、丁寧な指導を受けられるレッスンなど、大阪芸大ならではの多彩なカリキュラムが体験できます。特設サイトで公開されている授業の中から気になるものを選択し、自分だけの時間割を作ることができるのもポイント。興味のある分野をしっかりと掘り下げることができます。一日芸大生気分を味わえる大阪芸大の体験入学、詳しい情報や最新の情報はウェブサイトをご覧ください。皆さんのご参加をお待ちしております。今回も大阪芸術大学グループからアート情報をお届けしてきましたが、いかがでしたか。映像学科の時代劇、どんな作品に仕上がるのでしょうか。現在は編集の真っ最中だそうです。完成後にはこの番組でもご紹介しますので、お楽しみに。それではまたお会いしましょう。さようなら。この番組は大阪芸術大学グループがお送りしました。